とりあえず一旦ここに着地しましょう。ふぅ、頑張りそうとかある。またなんかあるんだろう、ああいうの。ガチャがあるかもしんないんだよな。それがあったらいいな。あそこだよね。絶対なんかあるよな、あんなのな。絶対なんかある。でもなんかさ、気持ち的に地下に行きたい気持ちもあるんだよな。え、金のリンゴっていうの出た。何これ。絶対高く売れるじゃん。え、ここにもない？ここにもある。ってことはここにもあるだろ。あり、なんかある。これいいな。これちょっとピンつけておこうぜ。ここ金のリンゴのなる場所、金のリンゴのなる場所だから、こう丸いのにリンゴっぽい形を作りてんだよお前。ここはこれ、いや1個でいいわ。これでリンゴの表現をしたんだけどさ、これだけでいいな。うわー、ちょっと待って、天気のいい時に来て、ちょっと夜じゃなくて昼、あの朝の綺麗な空を散策して。ブラッドも来んなよ。来るんだよな。若く染まりし月、だからしばらく、そうか、ずっと地下にいたから、ブラッドムさん溜まってたんだよ。魔物の魂が。ちょっとそこにおります。一見何もなさそうな場所だが、真ん中に穴が開いている感じだな。あ、なんか妖精いる。ちょっと待って、妖精がいるぞ。忍びを食べることをお許しください。妖精を取るぞ。こうやって木の近くの妖精を取ったらいいと思う。待って、なんで逃げた。クソ、やられた。妖精に逃げられちったよ。これがあったからファントムガロンに行かれたのに。俺はいける。おし、危ねえ。水に溺れながらも あと1匹いるんだよ、あそこに。で、ここ3匹もいたのか。これちょっとメモだな。これ妖精がいる。一マークでしょ、変化。妖精がいます。ここには妖精は星マーク。これ熱いな。黄金のリンゴを取りつつ、なおかつ妖精を取る。バカ、鳥が暴れたせいで大丈夫か。やった、これでまたファントムガローに打ち勝てるぞ。ここなんかありそうに感じるけど、なんか何もないの。これあれじゃん、なんかあなたが落としたのは的なやつじゃない。違う、昔ゼルダであったじゃん、武器投げると。あ、飛べるようになってる、こっから。え、でも全然違う。待って、え、あっちで、え、どこ、あそこに飛べるようになってる。俺の行こうとしてたとこと違うんだけどさ、こんなのあるんだよな。参ったな、どうしよう。また戻ってくればよくないか、あそこに行って。そうだな、こうなるじゃん。で、これをこの伝説のブループリントをすることによって、意味ある、これ。俺これブループリント謎機能だと思ってるんだけど、これ動かないでよ。よし、あれくっついてる。今度はなんでさっきくっついてる。前くっついてなかったからさ、くっつかないもんだと思ってさ。行くぞ。せっかく用意されてるんだから、待って、電池の消費よ。まあ、あれ食う、あれ交換できるって分かったから、交換できるって分かっちゃったから、ちょっとな。やべ、上に浮く力がなさすぎる。ちょっと曲がっていいっすか。ちょっと曲がって、やばい、見えてるよりも遠いわ。もうどこ行ってんだこれ。でもだって飛ぶ用のやつがあったんだもの。あ、もう一個行っちゃった、くそ。でも大きいゾナエネルギーを2個だけだから、ただのな。そう考えると、まあまあ貴重品だけど、そんなでもないんだよ。なんであんな、え、嘘でしょ。お前ふざけるな。お前嘘だろ。ちょっと
あ、待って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 、お前大きなゾナウエネルギーを使ったんだから、その分はせめて保証しろよ。その分は保証するべきでは。あー、くそ、どこだここ。え、ここだ。やられた。ああ、落ちていっちゃったよ。うわ、ここまで来たのにな。ちょっと諦めきれねえ。あの山の上から、気球で行けないかな。すげえ遠くに来て道それちゃったんだけど、あの上に行かないと納得できません、自分。あそこそんな高度高くなくないか。気球で行けるっしょ。しかもこれ下見て、下には山があるんだよ。これはぜひ気球で行ってくださいということに違いない。そういう暗示。なんならあそこにゼルダ姫がいる可能性すらある。これ取りに行けない。おい、それナイス。通れるルーフでこの上の、ほら見ろ、おあつらえ向けなこの岩場見てください。この平面な、これは上に飛んでねって、気球で上に飛んでねっていうこと以外の何者でもないよな。ただしドラゴンがありません。ドラゴンがないんだよね。板とかもないな。あ、コログがいた。ありがとう。もう35個だ。で、なんかちょっと桜の木がある。そうだ、前回この桜の木でさ、お、なんだお前、俺やっぱりこういうのある。これをさ、編集時に気づいたんで見逃してたんだよ。コロン、サバー、あ、コロンちゃんだ。それを見に来たの。じゃあ上なんですよ、俺の来たかったの。うん、癒されるわね。そうですね、うん、悟り。 あ、そういうことか。分かった分かった。あ、そうか、果物がここに、ここにこれを入れるんだよ。リンゴを入れるんだろう。金のリンゴの方がいいかな。ほら、なんか起きた。一箇所見逃しちゃったんだよこれ。え、え、これ何の意味がある。何これ、なんか立った、なんか湯気が立ったよ。ちょっと今の見ましたか。うん、あなたの後ろに出ちゃったから。ああ、なんか泣くようなこととかしたような。ほら、俺見つけちゃったよ。教えてあげろよリンク。なんで教える。ほら、あれ見てくださいって言うだけじゃん。なんかプレワイの時になんとなく、なんとなくいたさ、なんとなくいた骨の馬とかライネルとかさ、サトリとかがさ、適材適所に振り分けられてないか、ティアギンで。意味のあるものに変わった全てが。ちょっと待って待って、このオーラが何なのかを知る必要がある。すぐそこにあるぞ。え、あいつがいる。下手くそ。当たってんだこれ。当たって無反応なんだあいつが。やった、妖精がなくなったじゃねえかよ。ルッピーの自撮りしようぜ。あ、ルッピーって自撮りでいいの。ルッピーって武器つけれない。面白い発想。つけれるわけないわな。ルッピーって持てないの。持てないな。妖精代の方が高くついた。あいつがいるっていうだけのことか。なんかよくわからない、お金をくれるやつがいるっていうだけだった。あ、待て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 、よし、バカ飛ぶな。
取れたか。山ガラス。よし。ここにもいるぞ。ゴーゴートカゲ。よし、ゴーゴートカゲゲット。うわ、なんでこいつ。よし、AT ビズローブゲット。ほら、待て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 。もう壊れる。待って、落ちるな、お前。下まで行かなきゃいけない。下まで転げ落ちるぞ、お前の持ってる。あー、くそ。立地が悪い、立地が悪い。一回こっちに来てくれる？あ、ちょっと待って。エレキス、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 エレキス。ちょっと待って待って待って、エレキス待って。一回武器外さなきゃいけないな、これな。あー、くそ。やめろ、エレキス。見て、ほら。見て、頭から羽が生えてる種族みたいじゃん、これ。見て、かっこいい。お、しかもエレキースになってる、これ。俺、エレキースです。見て、でも武器を外してく、あいつ武器、俺の武器をさ、武装解除させる天才だぞ、あいつ。くそ。やったか。よし。あいつ武装解除のさせ方がうまいな。で、おまけに、あれ、あ、ゾナニウムの剣に、あ、そっか。え、でも待って、これ杖もあるんだよな、ほら。え、宝石に眠る力を最大限に発揮できるという。あ、これ氷の杖か何かだと思ってたんだけどさ、宝石をつけるとすごいパワーが出るんだわ。そういうことだったんだ。そこにほがらみつけちったよ。ちょっとあれだな、全然ちょ、それはもう言ってるところがあべこべすぎる。言ってるところがちょっとあべこべすぎるっていう感じなんだけど、キツネだ。これは難易度が高いな。キツネは難易度が高いぞ。一瞬な、季節な。取れたか。取れたか。よっしゃ、エギンキツネゲット。無表情ならばこの際致し方ない。リンゴがすげえある。ちょっと、うわっ、くそ、やべえ、なんだこいつ。デグ、デグボグゲット。ちょっと一旦逃げよう、一旦逃げよう。ちょっと一旦祠に避難して、武器を持っていないのでね。じゃあこの祠クリアしたら戻ろう、元の場所に。脱線してる今すごく。欠けた通り道だって。ふむ、なるほどね。うん、これは戻り口だな。え、でも待てよ。あ、なるほど。写真じゃねえんだよ。写真じゃねえんだよ。通れるんだな。これ、あらゆる能力を使っていくんだな。あらゆる能力を駆使して。お。なんだこれ。これ持ち上がる。あ、これが置くのか。え？おい、見ろよ、この巨大な四角石。あれ？どうやって上に行くんだこれで。え？これむずくないか。あ、普通の石がある。これは登れる石なのかな。なんだこれ、別に登れない石で、あ、何これ。
あ、待って、こういう形にして登れるとかそういうことだろう。こういう形にすることによって、いや違う、わかった、わかったぞ。こうやってちょっとこういう感じにくっつけて取れるってことが、なるほど、なるほどね。昨日や5本の頑張りじゃないんだよな今のは。置いて取れるってことですね。いや、さすがですな。ね、この鉄もこれさ、武器にしたら超強そうじゃない。この投げやりにつけちゃおう。おい見ろよこれ、なんか刺さってる、強そう。でも弱え弱いわこれ。これは何、これはどうすんの。あ、なるほどな。あ、こっから通れるっていうんだ。 とりあえずここに通れるっていうんだったじゃん。これで届かないな。ここじゃないのか。あそこの下に行けばいいんだよな。このお方が水に浮いてくださるのかな。おお、なるほど。乗れないんだ。なるほど。あー、面白いパズルだね。すごいちゃんとしてるわ。でここに降りて、トレルフ。あー、普通にあれだわ、普通に感心する作り、見事だぞ。褒めて使わす。帰ろ。ちょっとリンゴだけ欲しくないか。お、待って、金のリンゴとか普通になってる。何これ。これさ、あ、畑の桑じゃなくてさ、斧が欲しいんだよね自分。斧になる気ないかな。斧になる、斧になる石、斧がないと取るの大変だよな。あ、これは精が出るぞ。これで一個一個床に、これで床に落として、声だぞ。あっ、お、見て見て見て、この石で、石をこうやってぶつける、こういうのってリンゴポトポト落とす。これは早いぞ。これはなかなかいいですな。これさ、空中のリンゴにくっつけたらどうなるんだろう。くっつけたらどうなる。これ向こうがついてくる。うわ、すごい、リンゴだらけだここ、やべえ。え、すげえ、見てよこの光景、リンゴの楽園なんですけど。でしかもたまに金のリンゴがあるっていう。これ、あ、やべ、お前バカ何やってんだよお前。なんか刃物が著しくないんだよな。で、燃やすこともできるんだろうけどさ、燃やすとさ、剣兜、これこのボスボコブリの角がめちゃくちゃ斧じゃん。ほらこれ見て、一発で切れる。でしかもこの薪の束がもらえる。ほらお前、一発で死ぬ。いやー気持ちよかった。いやー、もう落ちてくる枝にボコブリンの角をつけて切りまくる作業、楽しかった。一生分のリンゴと薪を手に入れたわ。これでも俺はリンゴに困ること、食い物に困ることはない。でもコロギそうじゃねと今思いました。おお、鳥がいっぱいだ。いや、みんな逃げることで、後ろいろいろいた、やべえ。
なんだあれ、あんな人いたっけ前。焼きおりうざ、マジで。おーい、うわ逃げられちゃったよ。お、あいつチャンスじゃねえ。よし、いいね。セグロヤギちゃん、ゴーゴーガエルちゃん、これよく見つけたな。これなかなか難易度高くないか。これ見つけてないでしょ君たち。このリンゴ園の横のコログ、ドラゴン5つと扇風機が下についている、このドラ5ドラゴンエネルギー、これ燃費えぐいだろうな。この5ドラゴンで俺はこの大きなゾナウエネルギー残り2個しかないと思われるやつを失う覚悟でおります。行くか。さすがに早え。いやー、この速さで減るの、この速さでなくなるのか。ただこの大きなゾナウエネルギー、これがなくなったら終わりだな。だ、大丈夫、大きなゾナウエネルギーならば。ただものすごく速いぞ。ちなみにこのドラゴン交換してきました。ちょっと今軽く行ってドラゴン10個手に入れて戻ってきました。おい、お前俺の努力を無駄にするつもりか、あいつ。間近に落ちやがった。いや、でもいける、いけるぞ。うわ、なくなった !1 個目がもうなくなった!もう1個しかない。これなくなったら一瞬で減るから終わりだよ。え?でももうだいぶ近い。圧倒的スピード。圧倒的速さ。いけるっしょ、これなら。これいけますよね。これいけるでしょ。さすが5ドラゴン。この5ドラゴンの力ならば空へも届く。いや、大丈夫か?これ、あ、やべ、やべ、やべ、ちょっと、やべ。あ、やべ、あっと、あー。ちょっと待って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 。いや待って、本当にきついこれ。いやまあ本当に何もかも失うって、何もかもガチャできるんだって。どうしてここまで、それだけの価値がこの島にはあるというのか。心が痛い、胸が痛い、痛い。あとちょっとなのに、あとちょっとなんだよ。危険もよく持ちこたえた。いけるか、飛びするか、失敗許されないぞ。すげえもったいねえことした。すげえ消耗したんですけど、ここに来るのに。ただ下から届いたな、空まで。リンク君登ってくれよ、ちゃんと。これここまで来たからには登らないといけない。いけるよな、これ絶対落ちられないからな。なんとしてもで、クライム、今日クライム、こういう時に何やってんだ俺は。ここで着替える。もう全然早い。さすがクライムだ。面白い、へばりつけるよね。お、ちょっとやべえ。え、嘘、そんな性格の悪いことされる。え、嘘、ちょっと待って、やばい。
あれ頑張り料理が意外とね、あ、嘘。やべ。やべ、ちょっと待って。ここ、登れない。ちょっと。やべ、がん。あ、スタミナ、スタミナ、ナイス。いや、待って。このなんか、緑色の部分、貼り付けない。ちょっとこう緑じゃない部分あるじゃん。ああ、うまい、回避。ナイス、ナイス、ナイス、ナイス。ギリギリいけた。なんで登れないんだ、リンク。おい、ここまで来て嘘だろ。え、嘘でしょ。どうして、ここまで来たんだよ、俺は。なんだこの振動。なんだこれ。なんだ。どしどし言ってない。何この振動。上で何か起きてる。これ振動起きてる。ほら見て。上で何か起きてるんだ。ここの角度が急すぎてさ、乗れねえんだよ。通れるルーフもこうやって使えねえしな。スタミナがない。スタミナ料理もなくなった。スタミナ料理もなくなったし、ドラゴンヘッドも5個なくなったし、ゾナウエネルギーも30個くらい消えたし、大きなゾナエネルギーもなくなったんだぞ。頑張り料理もまさか。うわあ、くそー、妖精もなくなりました。早く行けってことだよな。バチが当たったんだよきっと。あら、流星か。やべ、流星見つけち、やめとこう。で、あっち側に行きたいんだけど。お、ありがとう、慰めのゾナウエネルギーありがとうな、本当に。何これ。これなんか使えそうかな。これ空中で絶対静止する。お、また流星なんだけど。すごい、着弾の瞬間に土煙が出る瞬間を見た。てか何あそこのキラキラ。あ、塔か。まずこれ今で集中しようぜ。あ、ロケッツがある。なるほど、そういうことか。ここに置いて、でロケッツで向こうまで行くということですね。わかります。でロケッツをつけて、これですっ飛んでいくのかな。お、すげえ、ほら、ロケットエネルギーパワーによってついたぜ。てかさっきのにロケットがあればな、気球にロケットがあれば。そうか、そういうことだ。あ、なんだなんだこいつ。なんだお前、写真撮ろうぜ。え、なんかめっちゃロケット撃ってくるんだけど、指からロケット撃ってきてる。なんという無駄遣いをしてくるんだお前は。いや、ちょ、怖っ、こんな、何もこいつしなくていいだろ。やめろ、あぶれ。ちょっと、ありがとうね、黙っててくれて。やめろやめろやめろ、あぶねえ。お前落ちたらどうすんだよお前。一発で死にやがった。弓からロケット撃てるんだな。てか武器につけたらどうなるんだろうこれ。とん、武器が飛んでいっちゃう気がするな普通に。ロケットか、縦にちょっと1個もらっとこうかな。この縦ロケットがあれば届いたかもな。いろいろ考えちゃう。あ、そう、しまった。今使うものだかもしんないのに、なんで俺ロケットにつけちゃったんだよ。あれ、でもちょっとそこ行けそうじゃない。ここの下にさ、気球で行けていたらさ、上にシュッて行けたんだよな。ここに行けたらよかったんだよな。
またあいついる。あぶね、また撃ってくるのかお前。ロケット大量じゃん、ここ。ロケットが欲しかったらここ。当たらない当たらない、お前意外と当たらねえんだよ。当たったらヤバそうだけど、いや安心感ある、このゴーレムの弓。あ、こういうのが久々に使えるな。で、これをそろそろ転ぶぐらいいる気がするんだけど、これ怪しい、明らかに、これ明らかに転ぶだ。ほらな、やはは。発射。あ、これで取れる。できない。え、嘘だろ。あまりにも早すぎてちょっと空振っちゃったわ。動きゃいいんだけどな、これで。あ、動いてる動いてる動いてる、全然戻れる。ロケットちょっと早すぎた。来るぞ来るぞ来るぞ。あれ、え、てかさ、つま先じゃなくてこれでよくね。そうだよ、俺なんでさっきつま先いった。ちょ、止まって止まって止まって、もうなんで外すんだ。大変だな、あそこ行くの。あれ地味に難しいぞ。なんだこんなところに敵襲。お、お前いいとこにいるじゃん。いいぞ来い。あ、ゴーレムの弓取ってなかったな。どこだ、どこにいる。うわっ、いてえこいつ。やりますね。ちょっと待ってちょっと待って、バカ。どうだ、おお、いい写真が撮れた。残念だったな。あれ、なんか素材見た、空中で倒しちゃった時の素材が勝手に俺の手元に入ってきた。知らなかった、そういうの、その仕様。止まれ止まれ止まれ、降りていいかな、兵器かな。あー、止まった、いいところで止まった。これはいけるな。ちょっと怖いけど、そこの石に降りて、失敗したら終わりだ。降りの怖いわ、やっぱり。こっからいけないもんかね。ちょっと足元気をつけて。なんかいけねえな、うまく。くそ、どうしよう。落ちんなよ絶対、リンク君。あ、よかった、ここならいけるっしょ。なんでいけないんだよ、どうしていけないの。あーあー、くそ、怖い、動きたくない。落っこったら終わり、すべてが落っこったら終わりなんだよ。え、いけないの、こっから。待って、よじ登る。あ、登れる登れる、ちょっとよじ登るか。あぶねえ、マジで怖え、マジで怖え。こっちか、こうやって。ちょ、マジで怖え、マジで怖え、怖すぎる、落ちたくない、本当に。よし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 、ここならいける、ここならいける。べ、これはいった、生かしてくれ。よし、行った、やった。あーなー、ここ難所だったな。ゆっくりゆっくり行こうな。妖精くん、降りてきて。妖精は黙ってると寄ってくんのかな。よし、もういないよな、いないでくれ。いるわ、過去一で妖精を持っている。何この、え、すげえ魚だらけじゃん。ナイス、うまい、今のは。すげえ、めちゃくちゃいるぞ。
やべえ、焼きアロアになっちゃった。一瞬で焼き盛りにされるアロアのかわいそう。なんでさ、見てこれ。お、あ、なんでここに木があるんだろうねって、こうやって触ろうとするとあそこに気づくようになっているということか。あ、違う、分かった。こいつをここに引っ掛けて、あれ引っかかんねえじゃん、長さが足りねえ。槍の先にくっつけてもいける。いきそうじゃない、これで武器と武器でこうやって、お、あ、ダメだ、いけるよこれは。ほら、でこの上に引っ掛ければいいんだろう。おわ、やっちゃったけど、なんか謎の力で耐えてる、謎の力で耐えてるぞ。あ、こう、あ、宝箱があった。あれ、水抜きは足りてない。あ、足りてる。魔法の杖をもらえた。なんか気持ち悪いな、鍋のいっぱいくっつけると。なんかキモくね、鍋。気持ち悪い、こいつ動きが。ちょっと待って、これ、うわ、なんかキモ、こいつ勝手にグニグニ動きやがる。お、キモ、勝手にグニグニ動く、こいつ気持ち悪い。ちょ、自分で作ってみたし、俺操作してるのに勝手に、うわ、気持ち悪い、こいつ。鍋がさ、グニグニ動くの、これ。勝手になんか左右左に動きやがるんだよ、これ。やってみてほしい。俺、動かしてないんだよ、そんなに。うわぁ、グロッ。うわ、暴れんなよ、暴れんなよ。こいつ。なんかうまく扱い、あー、なんか、なんとか鍋の死骸でなんとかだった。お、魚こうやって取れるじゃん。ほら、なんか今地上泳いでる魚いた。ありがとう、ありがとう。で、これここまで来るの結構苦労したんだぞ。どうせ大きな綱エネルギーでお茶を濁すとするんだろ。何これ、意味わかんないみたいな。賢者の意志、賢者の意志される小さな一人すると強い思いと絆を感じる。何これ、なんだこれ、祝福の光の別バージョンみたいな感じで。もうトンボが飛んでるぞ。よし。